しません。ライブアイドル大将さん、今日私髪の毛切りました。ライブアイドル大将さん、ぜひ私も呼んでください。でもこの写真はまだ切ってない時の写真っていう。今日は今日カジン独り言です。独り言ラジオ。じゃあ今日曲をちょっと頑張って作ってたので、まだでも全部作り終わってないんですけど、ちょっとせっかくだからちょっと感じではない。でもなんかギターのチューニングが狂ってるのに気づかないで撮っちゃったから撮り直しなんだけど、ギターだけ家で撮ってたんですよ。よいしょ。あ、ちょっとマジ眠い。てか体やばい。カジニの独り言ってやろうと思ったのに忘れちゃった。はい、ぜひ待ってます。私全然売れてないですよ、本当に。超暇ですって。ぜひ何かお仕事ください。私にお仕事、もう私ってなんかどんなお仕事がしたいって聞かれた時に何でもやりたいなって思っちゃってるんだけど、そういう時にこういうお仕事がしたいっていうのをなんか一個決めようかな。よいしょ。じゃあちょっと今日の成果を、家事は一曲完成するまで作業やめないのだって。1日で作れないんですよ。なんかやっぱなんか私天才じゃないからポポポンって作れるわけじゃなくって、すごく時間がかかっちゃうんですよ。なんか日によって限度があるんですよね。私気づいたんですけど、ここまでできたらもうこれ以上絶対同じメロディーしか思いつかないし、これ進まない。だから1日に長い時間やるんだけど一曲できたことはないね。一日一日でこう違う頭でこうやっていかないと全然無理なの。あ、朝ドラヒロインって言おう、これからそうしたい。すみません。じゃあちょっとこれは完成じゃないですよ、まだまだ2割ぐらいしか、こっから修正していかなきゃいけないので元ができたからちょっと流そう。あ、こっちはね、ちょっと音が、頑張って作ってたんだけどね、どうなんだろう、うまくいくかしら。ギター気持ち悪いでしょ。まだこれがまだ A メロはできてない、 A メロできてないし感想も作ってない。これをとりあえず作ったりしてるけど、これはカジスティックライブをやるためにこれを社長にプレゼンして通るか通らないかっていう。
通るか通らないか、間に合うか間に合わないかっていう。でもこれは家事スティックって言ってるけど、今回の家事スティックに間に合うかは分かんないし、この曲じゃないものになるかもしれないし、みたいな過程です。うんね、難しいのよやっぱり。ポーンってできちゃったらいいんだけどね。本当にまだまだですね。頑張りましょう。こういうのは、こういうのは本当にもう努力しかないんだよね。あの毎日こうどれ癖をつけるんですって。曲作れるようになるには毎日一フレーズ何かこう録音して寝る、それが大事らしくって。ね、それをね必死にやるしかないらしいんですよ。あとはいろんな曲を聴くとかね、プレゼンの時期、プレゼンの期限はね全然もう言われてなくて、社長にこう今回ね、あの私が作曲とかじゃなくて、その今企画として一個私の新曲を作ってくださってるみたいなんですよ、社長のが。そうだから、ありがとうございますってめっちゃ嬉しいんだけど、もし次カジスティックがあったらと思って進めてた曲が1曲あったり、何曲かあったりしますって話をしたら、持ってきてって言われたので持ってこうと思ってるだけでもこれがもそれがいけるかいけないかはもう時間と社長の判断と完成度なんで、もう私はもう急がなきゃいけないんだけど、本当に全然ダメで、ねえ、そう、感染しかのコロナがねどれぐらいになるかがちょっとねまだ分かんないからさ、ねえ来たいって思ってくれてる人がいるのはさ本当に嬉しいことだから、ね、いろいろ考え、いろいろなんかできないかなと思ってるんだけどね、マジ頑張ろう、ね、ギターの調子が悪すぎて。でもさ、ギターをメンテナンスで出したいんだけど、出してたら曲作れないし、でも早くしないとあのレッスン、ギターのレッスンに間に合わなかったりとかもするから、もうマジやばいの今、泣きそうだから、もう一本だけギター誰か買ってくんないかな、パパパパギター買って、パパにパパとかさ、なんかあんまりこう買ってとか私言ったことないんだよね、ちょっと本当に。だから自分で買、あーでも買えないな、頑張りましょう。ギター欲しい、いやダメ、ピアノだけ作れないって。一応ピアノ弾けるんですけど、あれなんですよ、本当のヒラヒラって弾けないのよ。もうなんかメロディーは弾けるけど、あれがダメなのよ、伴奏的なコードが何の音だっていうのも、まだ勉強不足でちゃんと頭に入ってないからすぐ弾けないのよ。はい D、 はい G とかってすぐバーを弾けないのよ。覚えればいいだけの話なんだけど、全然覚えてない。てかピアノがまず実家っていうのが問題だよね。もっとやっとけよかったなって今さら後悔しています。まあまあまあ、耳かきしよう。100均で耳かき買ってきたんですよ。私もともと耳かき大好き人間で、そうそうそう、キーボードは実家に置いてきたのかって。あ、キーボードじゃなくてあれ、電子ピアノなんだよ。で、あのパソコンにつなぐキーボードは持ってきたんだけど、それはね、パソコンにつなげはできるんだけど、ケパがちっちゃすぎてね、あんま弾けない。そうそうそう。あ、や
耳かき大好きだよね。でもさ、綿棒の方がいいって言うじゃん。でも私絶対耳かき上手だと思う。そう、めっちゃ好き。作曲に向かない、作曲のために買ったんだけど、作曲向きなんだけど打ち込み用なのよ。ピアノ弾く用じゃなくて、あの作曲のために打ち込むために買ったんよ。あれも高かったんよ、マジで。あれ高かったんだよ。そうそう、綿棒を押し込むからダメなんじゃないっけって。あ、そうなの。え、ガリガリやんない方がいいんじゃないんだ。ツアーも行けないし何の楽しみもない。だってやだ、カジがいるじゃん。イサオくん、カジがいるよ。カジが楽しみにしてるよ、いつもコメントしてくれるの。私が楽しみにしてどうすんだよ。違うのな。私が楽しみじゃどうすんだ、ごめんなさい。うん、逆やって。私のさ、あやたんのみんなでさ、逆なんよね。私が楽しみじゃどうすんだよ。わかった、頑張る。私頑張る。なんか本当にきっとうちらの思いはつながってるはず。楽しみを私たちが作るんだ。待ってて、頑張る。でも配信でなんか楽しいことしたいよね。なんかまずもショールーム配信もっと頑張りたいな。打ち込み用イコール作曲用、そうだね。打ち込み以外で使わないもん、あのキーボードちゃん。あ、たまにでも遊んで弾いてたりとかするけど、それくらいしか使わないんだった、あのピアノちゃん。でもあのピアノちゃんもさ、押せば鳴るわけじゃないからさ、あれなのよ、繋がなきゃいけないから、結局あのロジックちゃんを開かなきゃいけないっていうね。うん、打ち込みは作曲後だと思ってたって。へえ、そういうこともいらっしゃるんじゃない。鼻歌とかでこうフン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 ってやってからこう全部完成してから打ち込む人もいるんじゃない。私はもう音程をこうビルルルルルってこう動かしながら、あのマウスとかでビビビビビって動かしながらやったりするから、ブワッ一回ブワッって全部弾いてから、あと細かい音程をキャキャカチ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 ってこう動かしてます。でも最近 iPad でやりがちだから、そのあの鍵盤使ってる時はお勉強の時が多いかな。こう、ピアノじゃなくピアノで使うってよりかは、あのパーカスを入れたりとかベースを入れたりとか、そういうので使ったりしてお勉強してる感じ。iPad はもう曲を作るときにギターガーって弾いて録音して、これもあのピアノがあのついてるから、ピアノバーって弾いて音程一個一個合わせてって やったらすぐできるから。 iPad はもうそうじゃなくて、お勉強で曲を作りましょうってなったときに、うん、そうそう便利だよね。あの高かったからちゃんと使ってますよ。目元のメイクが変わったって、マジ？あ、変わったかも。ねえ、そう聞いてほしい。聞いてもらわなくてもいいけど、言っていい？聞いてほしい。やっぱりあれだよ、アイシャドウをね、違う色にしたの、春だから。なんかマックのアイシャドウを昔ちょっと前に買って、9色ついてたのね。でその9色ついてた中のめっちゃピンクを結構使ってたんだけど、最近はなんかこう何色っていうのかな、なんかちょっと淡い色をこうベースに塗るようにしてて、でなんか私さ、なんか目がちっちゃいから、目のキワキワのアイラインの上から結構暗めのアイシャドウがっつり引いてたんだけど、
最近はそれをねやらんと下に引くようになって、下に引いて涙袋をでかくしているよ。頑張ってない涙袋を一生懸命作ってます。うーちゃんハートありがとうございます。ててちゃんのハラハートありがとうございます。ささし聞きますよっていっぱい来て嬉しい。ありがとう。じゃあ聞くよ、聞きますよって、ありがとう。この写真はあれです、髪の毛切る前に記録用に撮っておこうと思って撮っただけ。これは朝日に浴びながら撮りました。虚像始めてから変わった。あでもそうかも、虚像始めてから結構メイクを変えた。あじゃあちょっとショールームの皆さんに先に見せよう。これから今ストックしてて、なんか基本的にインスタどれくらいの頻度で上げればいいか分かんなくて、でもあんまり上げすぎちゃうとなくなっちゃうから、上げるものが。だから定期的に上げる感じにしたいからいろいろ考えてて、そう私メイクでイメージ変わるなって思ったやつがあるから見て、なんかこれぐらいの今度載せるやつなんだけど、こういうこれが割と私いつものメイクなのね。これ虚像に載せるやつね、インスタグラム、インスタグラム載せるやつなんだけど、こういう感じのメイクを最近好きだからやるのね。こうツヤツヤみたいなのが好きなのよ。オレンジのツヤツヤみたいなのが割と普段のメイクで多いんだけど、なんかこの、ね、服はこれでいいなって思ったんだけど、もう一個のやつがめっちゃシックだったから、そうそうメイクをさ頑張ってさガチガチにしたのよ。シックにブルベっぽい感じにしたのよ。そしたらこれはこれでさ、なんかさやっぱ私ってなんかパレットみたいな顔してるよね。なんか石みたいな顔になった。うん。あ毎日の方がいいんだ。なんかいろんなものを写真撮って出してみるかな。毎日なんかいいのか、どうしようかな。肩がないだって、そうなんですよ。めちゃめちゃなでがたなんですよ。びっくりするでしょ、肩ないの。これなで方なの。これも今度あげようって思ってるやつです。じゃなんかもうあんまりあれかな、あんまりこう出し惜しみしすぎるともったいないっちゃもったいないのかなって思ったり、いろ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 考えてます。夜7時が一番インスタ見てもらえるみたいな話を昔にちなっちゃんがしてたって。あえそうなんだ。うちもさこうなんか本を結構読んでて夜10時から深夜2時の間がツイッター一番見てもらえる時期みたいなのとかも、なんかいろいろその人めっちゃ面白かったね本。そうそうそう、インスタは7時が多いか。なるほどね。あ、ニーナちゃんだって、間違えた。ニーナリボン好きやって。そう大好きなのリボンのやつ、今回今いっぱい持ってる、いっぱい買ったリボンのやつ4つも買った。今回受ける。記憶が曖昧だから指示か正解とかどうか忘れたって。いやでもいい情報ありがとう。やる気が、そうやる気が芽生えた。 SNS いっぱいから追いつかなくなってくるよねって。もうほんとそう。もう私もさ、おだっちとも話してたんだけど、インスタとかツイッターとか上げるときに仕事しよう仕事しようって言いながら上げてたんだけど、ほんとに。でも、ま、みんなが見てくれるの嬉しいんだもん。ハッシュタグは10個10何個とかって。あ、へー、いいこと教えてくれてありがとう、嬉しい。なるほどね、いっぱい。そうね、ハッシュタグ勉強不足だな、もっと頑張ろう、いろいろ調べないとな。自分の好きな子ばっか見るんじゃなくて、本当もね、いろんなやつ見ないと。まだ見足りないんだろうな、
いろいろ調べてるけどまだ見足りないんだろうが、マジインスタ本当今勉強中、試作なんだよね割と今。巨像の家事をお送りしてるけど、これもう試作よ。これでうまくいくかいかないかちょっと今試してる段階よ。もんね、そうね、これうまくいかなかったらまたシフトチェンジしなきゃいけないから成功させたいね。でも一応見て、見てもらえる、見てもらってる基準とか結構ちゃんと見てるんですよ。なんて言うんですか、今ツイッター投稿すると男性が何割見てて女性が何割見てて、フォロワーが何パーセント見てて、フォロワーじゃない人がどれだけ検索したかとか、そういう表も全部見れるのよ。なんかそれを今統計を組んで、どれがいい、どういうのをしたらよく見てもらえるのかみたいなのをいろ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 やってるんだけど、もう難しいよね。なんでこれいっぱい見られてるんだろうみたいなやつとかさ、結構あるんだよね。わかんないよね本当に。あ、公式だからできる機能なの。あそういう感じ、なるほどね。だから頭良かったらもうちょっといい感じになるのかなと思うんだけどね。統計学的な問題分析してるのってか、勝手に分析してくれるんよインスタグラム側が。でそれで自分が見てなんでかっていうのを、何知るっていう。それがフォロワー1万人超え。あ、ツイッターはね、本当にもう数打った方がいいってことはもう分かったんだけど、カジが自分だけで統計見てるの社長はって、いや多分見てないと思う。私だけじゃないかな。そうそう、いや頑張ろうもっと、難しいね本当。すごいなって思う。だからインスタグラマーさんもさ、ツイッターですごくバズった方もさ、私もね死亡日時代で一緒にやってた子とかもさ、ぶわってこう今バズってたりとかして、わいいなーっていいなーだってすごいなーって、やっぱそれもでもすごく多分努力した結果やと思うから、すごいなーとか思ったり、こう家事も頑張んなきゃなって。でもね皆さんのおかげで今回ツイッター1万人やっといって本当に嬉しいです。ありがとうございます。うう頑張ろう。みんながこうさリップとかそういうツイッター見たよとかさ、こう言ってくれるからさ嬉しいんですよ。でもねやっぱ私についてツイートしてくれる方とかも見て嬉しいのよ。頑張ろうって思えるよね。ありがとうございます。みんな勝ち気持ちになってくれて嬉しいだって。頑張ろう踊り。そうね、家事的にインスタグラムで私のこと知ってほしいなって思うのは、私みたいな人に知ってほしいなってめっちゃ思ってて、そうそう、まあ、虚像って言ってるのもあるんだけど、キラキラ女子さんとかインスタグラムとかバンバンやってる女の子とかには多分刺さるの難しいと思うし、かといって男性、家事のことを好きじゃない男性の方が私に刺さるか、私をパッて見て刺さるかって言ったら難しいと思うのよ。だからもう共感をどれだけ得られたらいいかなとか思ってるような感じ。だからそのタグが難しいよね、だからなんか地味な女の子がこういう洋服を着てみましたみたい な、 なんかそういうのをイメージしてんだよね。だから今上げてるのもどういうのがいいかなみたいな。だからなんだろう、そうインスタグラムあんまり知らないけど、でも例えば明日男の子と出かけますみたいな、彼氏ができましたみたいな時に何の服着たらいいんだろうみたいな時にインスタ開きましたでヒットしてくれたらいいなって思ってる感じ。そう、家事がめっちゃそういうなんか一番共感してもらえるかなみたいな。私もなんかこうファンの方に私服を見せますみたいな、ファンの方に
私服でライブやりますみたいな時に、え、どうしよう、私私服何着てけばいいだろうみたいな、めっちゃなるのよ。そう、そういう時に今ってどうやったらみんな可愛いって言ってくるのかなとか、家事たまみんなに私服見せる機会もなかったし、じゃあ私服生写真になりますって言われた時に、あ、どうしようってなった時にね、検索したりとかするわけじゃん。そういう時私服とかさ検索するんだけど、キラキラ女子の方とかのが検索ヒットかかっても、私が来たらそうやな、どうかなみたいな思うじゃん。あ、わかった、ハッシュタグ地味女子っていうのどう？うん、地味女子めっちゃよくない？地味女子コーデ、地味女子が頑張ったら、え、とっても面白くていいな。アンジービーこう切るみたいなの絶対ありそうだって。あ、アンジービー大好き人間ね、新作買ったから。あ、でもね、うちニット買うのやめちゃったんだよねごめんなさい。そう、お、インスタでもっと家事のヨウとか花尾のイメージを発揮してほしいだって。嬉しい。そうそうそう、そういうの結構あの結構頑張ろうと思って、だからファンの方とかにあんまり私はキラキラ女子っぽいことできてないから申し訳ないなってずっと思ってたんだけど、せめてインスタグラムにね、静止画とかさ、可愛いって思ってもらえる写真をいっぱいあげたいなと思ってたから、そう、大丈夫かなだって。あ、いいね、地味女子の背伸びっていうのもめっちゃいいかもしれない。めっちゃいいね、このハッシュタグ。ちょっとやってみようかな。この前テレビで一番スタイル良かったって。え、本当ですか、嬉しい。え、でもなんか最近言われること増えたんですよ、スタイルいいねって。そうなの？私はマジで自分のことスタイルいいって思ったことなかったよね。まあ、でも近くに170センチの子がいるっていうのがね、あったからっていうのもあるんだけど、なんかバランスがいいねってこう言ってもらえることがあるんですよね。なんだろうね。確かに162センチで、そんなに身長でっかい方でもないし、吉和さんに同意だって。うわ、嬉しい、ありがとう。でもね、ちゃんとなんかそれをなんだっけな、っていう初恋のお約束かな、サードシングルぐらいの時に初めてスタイリストさんに言われたんよ。なんか家事はスタイルいいよねみたいな。で、私それ全然びっくりして、その時まだ1回のおデブ期をまだ迎えてないから、本当に細かった時期ね、もうやばいぐらい細かった時期、まあやばいは嘘だけど、めっちゃ細くてまだご飯に目覚めてない時期だったから、まあ太ってはないよなとは思ってたんだけど、その時はなんかそっから一回太ってから思い出したね。なんかスタイルいいって私言われてたけど、私が太ったら何の取り柄もなくなるぞって思って、めちゃめちゃ食事と、まあ、筋トレっていうのかな、筋トレとかすごくあのせめてちゃんとやろうって思ったりしてるから、今も頑張っているよね。そこはだから絶対あのブレちゃいけないとこだろうなって思った。うん、ブレないように頑張ろう。腕はでも確かに最近になって自信が出てきた。だから自分の好きなとこどこですかって言って腕ですみたいな言ったりするけど、足はどうなの？バスケ感は抜けてないよね、まだね。筋肉質っちゃ筋肉質だから、これはねちょっとまだね分かんないの。スラッとあんまりしてないよね。そうで、体重が落ちたら痩せるところは顔とお腹なんよね。足がね全然細くならんと、これってどうしようかなって思ってる。でもダンスずっとやってるから、もうそこは筋肉つくものつくから、あとあの筋力落ちたくないからさ、あんまり足の
ね、筋トレみたいなのをやめられないしなみたいな、いろいろ考えてはいるんだけど、めっちゃ筋肉質のまま行こうかな。なんか細い人はすごいいいなって思う。あと私足の形が悪くってね、そう内股プラス O 脚みたいな感じだからさ、ちょっとそこがねバランスいい。そうなの、わかんない。あ、いやーマジでもっと頑張れる、みんなもっと頑張れる、そうやって言ってくれたら嬉しいから、もっと筋トレするね。そう、私あんま食事制限とかは本当に撮影の時にバッキバキに太ってたらするけど、基本的に食生活は考えてるけど、食事を減らすみたいな、もう夜は、ヨーグルトのみみたいな、そういうのやんないからさ、うん、そうね。でも私がいつも思ってるのは、あのもしどんな衣装が着ても着れるよう、どんな衣装が着ても大丈夫なように、お腹だけは本当に頑張ろうっていつも思ってる。腹筋のこのなんかバキバキは無理だけど、ポヨンは絶対にしないようにしようって頑張ってます。細い足イコール美しい足ではないよって、まあね、まあね、それは確かにな。でもやっぱ形もうちょっと綺麗になったらいいのになって思ってます。オートミールな、なんか姉ちゃんがオートミールハマってるんですよね。ドゲティのイラストでさえお腹出してるって。あ、確かに私だけさ、あのウエストの丈が短かったりとかするから、そういう時に衣装の方が似合うと思って作ってくれたのにもかかわらず、お腹出した時にポニョってなってたらもう超最悪だから、もう必ずたまにやっちゃう時あるんだけど、ズボンの上に肉が乗らないっていうのはもう本当に徹底して頑張りたいなって思ってる。そう、姉ちゃんがハマってんのよオートミール。なんかさ、私がさ今から帰りますって姉ちゃんに LINE したら、夜ご飯あるよみたいな言ってくれて、あ、白ご飯あるって言ったら、あるよ、私はオートミールを食べたのでありますみたいな LINE 返ってきて、わお姉ちゃんがオートミール食べてるってなった。うん、この間ラーメンにオートミール入れたら、入れないほうがよかった、やばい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 、なんか美味しいかなってなんか思って入れたらなんか入れないほうがよかった。うん、絶対やんないほうがいいよ、みんな、なんか悪みたいになっちゃったから。え、美味しそうじゃない、ラーメンにオートミールって絶対美味しそうじゃんって思ったら全然、え、なんで、嘘、なんで入れたんだって、え、めっちゃ美味しそうだなと思って、美味しくなかったけど、嘘、私やっぱおかしいかなてへべろ。ママがオートミール2袋目いったらしいよ、よくない、めっちゃウケる、まずそうだよ普通に、だって家事は褒める人たちしかいないのに肯定的なコメントがないって、いやでもそれぐらいってことだよね、全然分かんなかった。いやでも今こうやって絶対まずそうだよって言われても分かんないもん、そうかなみたいな、めっちゃ生きる。私は最近豆腐にキムチをかけて食べるのにハマってます。キムチを買ってきたんですよ、食べたいなと思って。インスタグラム見てたらなんかキムチで痩せましたみたいな、あ、キムチで、キムチを食べて痩せたわけじゃないよ、キムチを使ってダイエット料理を作って痩せましたみたいな人がいたのよ。すっごい料理美味しそうだったね。私はそれを作りたいと思ったんじゃなくて、それ見てただキムチが食べたいと思っちゃっただけよ。キムチを買ってきて
食べたんだけど、なんかキムチだけじゃなと思って豆腐を買ってきたの。豆腐にキムチかけたらめっちゃ美味しい。バクバク食べちゃうよね。なんかいいよね、ご飯みたいで。うん。そうなのよ、なんかインスタグラムで出てくるじゃん。で、私オートミール買ってから、オートミールってダイエットショックでしょ。だからさ、ダイエットの関連度投稿が結構出てくるようになっちゃったのよ。なっちゃったからさ、いろいろなもの出てくるのよ。例えばオートミールドリアですみたいなとか。でもオートミールドリア見て、私はドリアが普通に食べたくなってドリア食べに行っちゃったりとか。だからキムチが流れてきて、キムチのなんとかかんとか作りました、みんなもぜひやってみてねっていうのを見て、キムチが食べたくなっただけでキムチ買ってきたりとか。オムライス、オートミールオムライスですみたいな、こう出てきた時に、あ、オムライス食べたいなと思ってオムライス作ったりとかしてます。そうだね、それなのになぜラーメンに入れたんだっけ。美味しそうだなって思ったんだもん、入れるだけだし。したら入れんのがよかったわ。ダイエット食材除く、いや、あんまり家に何も今ないからさ、白菜とキャベツと大根ぐらいだからさ、ないんよ。なんかやっぱりコチュジャンとか言われてもないんよね。そうだからさ、作れないじゃんってなっちゃった。でキムチ買うときに買ってこいよって話なんだけど、キムチ食べたいのってなっちゃったからキムチ買ってきた。もうそう、ブレシゲ作れないのだからちょっと本当に困ってる。この間姉ちゃんとさ、赤カレー行こうぜっていう話をしたのにさ、スシロー行ってた。いつの間にか。そんなことばっかりしてるあやちゃんでした。ということで、私は頭を乾かして寝ます。スシロー大好きなんです。チカラくん見よう。チカラ、隣のチカラ見て寝よう。チカラくんめっちゃ面白いんだけどっていう話を姉ちゃんとしてて、姉ちゃんめっちゃ面白いって言ってるわけよ。面白いよねあれって。姉ちゃんとは言ってるんだけど、姉ちゃんの周りでチカラくん見てる人もいないらしい。でママもそんなにチカラくんをそんなにこう面白いって言ってるわけじゃないらしくて、私すごい面白いと思うんだけどあれみたいな。あんまり見てる人いないんだけど、チカラくん、隣のチカラっていうドラマめっちゃ面白いっすよ。やばいもん。そう、少し怖いよね、ちょっと。でもやばい人の話なのよ。簡単に言ったやばい人の話なんだけど、めっちゃ面白いね。それがなんか変なことなんなきゃいいなって思いながら見てる。ちょっと奇妙だよね。姉ちゃんとよく話すようになったって。まあね、でもこの部屋に姉ちゃんと30分間しか一緒にいなかったよ、ほぼ。うん、生活リズムが全然違うからさ、姉ちゃんだって何話したっけさっき。あとチカラくんの話はした。だからチカラくんだよみたいな、チカラくんだって言ったのと、あ、なんか姉ちゃんがラジオになんかメールを送ろうとしてたな。ラジオにメールを送りたいなみたいな話をしてて、私が何の話、あ、あとなんかパン屋が近くにあるんですけど、パン屋に私が今日一人で行ったんですよ、朝一に。パンの耳をゲットしようと思って、なかったんだけどね、結局。だからメロンパンだけ買って帰ってきたんだけど、したら姉ちゃんが、もしそこにあの何パ
パン屋に行くんだったら何でもいいからパン買ってきて私も食べたいからみたいなって言ってました。とかな。でもな、大体姉ちゃんの好きなものは知ってるからいけると思う。姉ちゃんそんなに嫌いな食べ物もないし、うん、嫌いな食べ物はあんまないイメージだな。姉ちゃんはパリパリなパンが好きなの。硬いパンとか食感系だよね。食感の食感系な、パンがね好きだと思う。以上です。いや全然大丈夫よ。相島さんが苦手そうなやつ、姉ちゃん苦手なものとかなんかな。あ、バナナがダメだな。あの人圧倒的にあの匂い系がもう本当にダメなんですよ。あの人香水とかもダメなんだけど、あと納豆とかもね、臭いとか言って、バナナも臭いっていう。そうそうそう、何臭いって、私わかんないんだけど。私は逆に納豆大好きだから納豆ばっかり食べるだけよ。臭い、納豆臭いって言われる。確かにうちバナナはあんまり好きじゃないけど全然食べれるよ。好きじゃないというか食べないだけで全然嫌いではない。あんま得意じゃないけど、なんだろう、普通でもないか。食べたいわけじゃない。嫌いではないけど食べれるけど。そうね。冷凍納豆大丈夫だった実家の時。うん。冷凍納豆全然。でも食べ始めると臭い。あんなーみたいなこと言ってる。納豆好きやけど臭いと思ってるって。嘘。私納豆だけながら寝れるんだけど。納豆一生に匂い嗅いでられるな。中内膳とか使えないのかな、レジマさんだって。ママが使ってるのとかはもうすごく、なんかでもわざわざ服とか「はあいい匂い」とか言わないから多分ちょうどいいんだろうなと思う。だからママの洗濯の仕方がすごく上手だったから大丈夫だったんだと思うし、私が今それの真似してやってるから全然大丈夫なのかなと思う。玄米食べたいな。牛乳嫌いは匂い。私牛乳嫌いなのは香りです。あのふわっと香るのがどうしてもダメだね。いやー、それはダメかもしれない。そうやね。で、私が結構匂いの強いものが好きやってするからさ、牛乳とかチーズとかダメなんだけど、納豆で今キムチもめっちゃ入ってるじゃん。姉ちゃんにも早くキムチ食べてくんないって言われたんだけど。はい、そんな会話したわ今日。早くキムチどうにかしてって言われて、いや大切に食べてるんですよって私は思ったんだけど。早く食べてほしいらしい、姉ちゃんが言うには。食べます。姉ちゃんキムチは好きですよ。ただ匂いがすごいつくのが嫌なのって。姉ちゃんは今裂けるチーズにハマってます。いっぱい裂けるチーズがうちのチルドの中に入ってる。こんなにいっぱいどうするのって思って。塩辛はね、うちの姉ちゃんの朝ごはんです。でも高いからやめたらしい。ジップロックしとこう。確かにカレーもだから食べない。あ、ね、なんでカレー嫌いな理由、嫌いっていうか、まあ、食べるんだけど、あの人あんまり好きじゃない理由本当に分かんないんだよね。焼肉焼ける、あ、全然大丈夫だと思う姉ちゃん。なんかなんていうの、人工的な香りとか特に香りの癖があるものとか苦手なんだよね。塩辛ダメだって。
マジ？なんか姉ちゃんが塩辛食べて1個もらったら美味しかったな。まあ、かといって塩辛買うわけじゃないかも私でも。うん。ね、確かに。なんかなんで何姉ちゃんもよくわかんないんだよね。とにかく納豆がダメ。で、って感じ。姉ちゃんソフラン大丈夫だよ。もらったら食べるって感じ。うん、そう、そんな感じ。私も。あ、お腹鳴っちゃった。塩辛作ろうと思ったことあります。やばくない？あれ作れるの？あ、そうか。え、何でできてるの？あの、あれ。なんかトロトロよね、塩辛って。塩を振って。塩振って。あ、そうなの？カジシマ姉妹の食は理解しづらいだって。あ、姉ちゃんはでも簡単だよ。納豆がダメ。納豆がダメ。ジャムがダメ。くらいじゃない。あ、いや、あとバナナか。バナナダメ。くらいじゃない。姉ちゃんジャム好きじゃないんですよ。いちごジャム。ジャムって言ってもいちごジャムとかそんな好きじゃないっていうだけのこと。それくらいです。うちの姉は多分。あと何かあったかな。あまり好きじゃないんだよねとか言ってる。あ、でも大根の生はでも好きじゃないだろうな。それはもうこの間で知ったし。まあでも食べてって言ったら食べるけどね。そっか、程度の問題かも。確かに食べれるか。全然私があんな分厚い大根を丸かじりしてたら無理か。そりゃいちごは食べれる。そうそう、姉ちゃんいちご好きですよ。いちごなんかジャムが好きじゃないんだよね。姉ちゃんジャム。でもそれぐらいじゃない？言っても。ね、カレーもあんま食べないけど、うん、嫌いじゃなそうだしな。姉ちゃん嫌いなものそれくらいじゃないかな。だからさ、なんかあれね、私は牛乳が嫌いだからさ、牛乳関連ってこの世にさもうすごいあるじゃん。だからめっちゃ嫌いなもの多いように見えるけど、一個やからね。これで一個だからね。でも姉ちゃんも納豆とかそんな避けられるものじゃん。バナナとかも。だから好き嫌いをがあんまりなさそうにさ見えるだけであって、それが嫌なんよ。私それがすごい嫌なんよ。カジーも姉島さんも好きなものってなんだろうって。カジーはね、カレー、ラーメン、アイス、大根、あと卵があって好きなことを最近気づいたね。あと白米、めちゃめちゃ白飯が好きなのがね分かった。だって私白いご飯が食べたいかためにおかずを作ったり、白いご飯をどれだけ食べれるかなっていうのを考えて、そのなんか付属品を考えてるもんね。それに気づいたよ。あ、そういうことかな。そういうことか。姉ちゃんと私が好きなものはポテトです。二人が共通して大好きなものはポテト。ポテトです。もうすぐできたポテトが好きです。私たちはポテイトです。ガジーは男子大学生って。でも食がね、もう男子高校生とかが好きそうな食
食べ物が好きなんでね、私は。ポテト。でも姉ちゃんと私が好きな食べ物でしょ。なんかうわーって二人してなってるのポテト。ポテトはもうすごい好きだから二人とも。ポテトはスシロー行ったら絶対頼むよね。めっちゃポテト好きだよ、うちと姉ちゃん。うん、そう、ガストとかマックのポテトめっちゃ好きですね。姉ちゃんとご飯食べに行ったらもうほぼ確でポテト頼むしね。お寿司は姉ちゃんが飛び抜けて好きなのよ、お寿司。そう、好きな食べ物多分あの人お寿司なんよ。ポテトないよって、マジ？モスってポテトない。その日？かわいそうに。マックあるのに、そっか、輸入の問題だよね。寿司屋で頼んだことないだって。ね、スシローのポテトマジで美味しいから食べてみて。あと何だろうな、二人で好きだから、あ、ハム？ハムはだから食べたくていつも置いてあるな、買って。あーでもサラダかな。返し巻きに住んでたらサラダが好きになるのは当然ないよね。そうそう、だって毎日お皿いっぱいのサラダが出てくるわけで、でドレッシングもさ、うちの家は豪華だったんよ。3つぐらいあったもん、青じそとごまだれとイタリアンとか、一時期コールスローがあったりとか、そのなんかイタリアンドレッシングのあのポジションが変わるのよ。コールスローだったりシーザーサラダだったりフレンチとか、そこがそう変わるの。絶対あるのは青じそとごまだれと、まあ、マヨネーズは絶対あるじゃん。そこら辺は固定なんだけど、なんかもう変わり変わりでね来るドレッシングがね楽しいのよ。なんかうま塩とかママが選んで買ってくるんだけど、だからねサラダが好きなるのよ、うちの家は。だから姉ちゃんもむしゃむしゃ食べてます。姉ちゃん私は大根ばっか食べてるけど、姉ちゃんキャベツが多いかな。レタス好きかな。キュウリすごい好きだよ姉ちゃん。はい、ということでちょっと長話してしまった、ありがとうございます、聞いていただけてとっても嬉しいですわ。ゆかちの食ネタねえ、すごい長く喋っちゃった、ありがとう。じゃあね、明日も配信しますので、よかったら見に来てください。そう、パパはねあまり好きじゃないサラダ。お腹空いてきたね、寝よ。お腹空いた時寝ること、寝るの一番だよ。おいちゃん、あなたもありがとうございます。上半身楽しいよね、また話そうねみんなね。それではお手を拝借、せーの、以上です。またお会いしましょう、バイバイ、じゃねー、バイバイ。